はい、皆さんこんにちは、浦和レッドソシャルです。今日の横浜は、とっても寒かったです。寒いからね、だんだんこういうダウンっぽいものを着るような時期になってきましたけれども、それもそのはずで、もう少しでもう12月ですもんね。なので今日作るアレンジメントはクリスマスにちなんだものを作っていきたいなと思ってます。ただね、もろにこうクリスマスっていうにはまだちょっと早いような気がするんで、徐々にね、こうクリスマスモードに近づいていったらフラワー TV もいいんじゃないかなと思います。で、今日のコンセプトは、こう大きくて素敵で手間はかからない、もうこう一石三鳥みたいなね、アレンジメントを作っていきたいと思います。ではね、こう広い空間に飾ってもらえるような、そして火災量の少ないアレンジメントを作っていきますので、ぜひご視聴ください。では決めはい、ではアレンジメントを始めていきます。今日はこちらの器にアレンジをしていきますね。まず最初にこの珊瑚水木を使っていきます。この珊瑚水木ね、こうよくある短い細長いやつじゃなくて大元の大きい木ですね。これを使っていくんですけれども、本当にこうね、大きい舞台でこのまんま、なんだろうな、例えば横浜でいうとみなとみらいホールみたいなホールに行けるんだったら、もうこういうの1本ドーンと、1本じゃ足りないですけど、使っていくのもいいんですけどちょっとさばいていきます。これもね、その時にこう見て面白いのってこの辺なんですよね。なのでこの上とこの下をまず切り離します。こういうふうに、切り離します。そしたら、こっちの暴れてる方をちょっと取材にしていきましょうかね。こう余分な枝は切り離しますね。よし、こういうのはどんどん分解して再構築してるんです。で、前から言うようにこう刺す、大きい枝を刺すときは必ずこの下の部分をこういうふうに細くして刺さないとフォームにダメージを与えてしまいます。そしたら、最初にね、こう切り分けた、こういう枝ですね、これも組み込んでいきます。でこういう枝をね、こう溜めて折れた溜めすぎると折れるから気をつけてください。でも使えますからね、全部ね、焦っちゃいけないんで溜めるの本当はねこういうのも、折りながらでもね、勉強していかないとうまくならないんで、バッキバキ折りながら勉強していってください。はい、これで分解したサンゴミツキがこう再構築できました。はい、では次にこの氷室杉でちょっとファンデーションワークをしていきます。次にこちらのね、ヒバで少しこう色付けをしていきます。少しこう斑が入ってるんですね。綺麗ですよ。じゃあ次にここでヤシャをね、入れていきます。はい、次にこのね、谷渡りを入れていきます。これで少しラインを作っていきます。
谷渡りもこのまま入れるんじゃなくて少し溜めてラインをカーブを出してラインをつけていきます。でこれもそのままこう刺しちゃう人多いんですけど、このまま刺すとやぼったくなるんですね。なので必ずここ下にこう切り込みを入れて、このように下の部分にラインを出してからいけます。もうちょっとかな。こういう感じですね。はい、では最後にこちらの硫化電動を入れていきましょう。硫化電動もやっぱりこの下の葉っぱを間引いていくことが結構大事な重要なポイントです。先ほど最後と言いましたが間違いです。最後にこのねユーフォルビアを入れて完成です。はい、こちらで完成です。では正面から見てみましょう。はい、こちらのアレンジメントはいかがだったでしょうか。こういう大きいアレンジメントになると一番最初の枝の構成が、結構物を言います。そしてサンゴミズキを一番最初にさばきました。ああいうさばくところがすごく勉強になりますので、ぜひねもう一度復習してみてください。それではですね、また次回、素敵なアレンジメント、また花束などを紹介していきたいと思います。またお期待ください。See you next time.